ププ主のバンボットだぜ。生徒のマリサです。オタクやは、始めるぜ。このチャンネルが気に入ったら、登録、いいねを忘れなく。ついでにヨプ主の、小説ページも覗いてみてくれ。概要欄に、小説ページのリンクがあるから、気になったらポチッとしてね。そう、松本零士さんが亡くなりましたね。うむ、日本の漫画界に、多大な貢献を残した、偉大な漫画家だったな。何か、松本漫画で、思い出はありますか？松本零士の作品は膨大で、どれも思い出深いが、わしとしては、なんといっても、メーターだな。ああ、なぜかありとあらゆるところに、かっこいいメーターが付けられているのが、印象的ですね。コーヒーカップや、湯飲み茶碗まで、あのメーターが書き込まれているのが、ツボだな。白状するが、学生時代、わしはあの松本メーターに憧れて、紙工作で手製の松本メーターを自作して、自分の部屋の壁に飾ったくらいだ。師匠、学生時代からオタクドーマッシブラ。あの頃、ソニーが、ジャッカルという名前の、ラジカセと、テレビを合体させたらテカセを発売しておって、わしは猛烈に欲しかったぞ。おお、なんだか松本零士の漫画に出てきそうな、メカメカしいデザインですね。それで、師匠は手に入れたんですか？とんでもない。何しろ、今の値段で言えば、20万円くらいしたからな。眺めるだけで満足してた。それと、松本零士の核、宇宙船ですよね。うむ、あのアンテナやら、放熱口やらがあちこちに備わっている、あの宇宙船もかっこよかったな。師匠は宇宙戦艦ヤマトなんかの、プラモデル、作ったことありますか？宇宙戦艦ヤマトが人気が出て、プラモデルが各種出たが、わしは作ってはいなかったな。仕事が忙しくなったこともあるが、だがヤマト人気が出る前、わしは松本メカを作りたくて、既存のプラモデルを組み合わせたり、あるいは紙工作で、オリジナルの宇宙船を自作したりしていたな。そこが理解できないんですよね。なんでちゃんとしたプラモデルがあるのに、そっちに行かなかったのか？オタクだからだ。なるほど、その一言で、納得です。話は変わるが、マリサ、喜べ。朗報があるぞ。なんですか？いきなりですね。先日、お主が喋りすぎではないか？というコメントがあったな。ああ、ありましたね。あれはちょっと、ショックでした。これは視聴者の意見を聞かねば、と思い、わしはアンケートを実施したのだ。ということは、結果が出たんですか？うむ、その結果、気にならないというアンケートが、90% を超えたぞ。ということは、視聴者さんは、私の喋りを支持していると？うむ、そうなるかな？それなら、大体ですね、師匠は私のこと軽く見ているんじゃないかと思うんですよね。私だって、お宅やわの生徒として長年貢献してきたはずだ。ありますし、これからお宅やわと盛り上げていくには、やっぱりこのマリサという存在が大きいと思うんですよね。違いますか？それとも師匠は、このままでいいと思ってんすか？あ、そうですか。私の努力なんか当てにしてないと、わかりましたよ。それならそうと早く言ってください。ストップだ、マリサ。まったく、調子に乗りおって。そんなんでは、お宅やわの生徒として、まだまだ修行が足りんな。むむむむむむ。少しは反省したか？反省したなら、その絆創膏を剥がしてやる。ふにゃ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 。ふむ、それなら喋ってもよいぞ。うは。ああ、苦しかった。ひどいですよ、師匠。私たち饅頭には、鼻がないんですから、口を塞がれたら、窒息してしまいますよ。おう、そうだったかな？すまん、許せよ。さっきから話があちこち、さまよいますが、今回は、もしかして、雑談会にするつもりですか？察しがいいな。その通り、今回は雑談だ。今回は用意してきたネタが、どうにもうまく回らんのでな、途中で雑談に切り替えたのだ。あ、やっぱり。それならちょっと、師匠に聞きたいことあるんです。お、質問か？よし、何でも聞いてやるぞ。実は最近、両つべで、昔のポップスとか、歌謡曲をまとめたチャンネルがあるんですが。おう、いわゆる夏メロのチャンネルだな。うむ、わしもあの手の番組は嫌いじゃないぞ。それで昔の歌って、なぜか涙の、とか、悲しきとか、歌詞にも、別れとか、やたら失恋ソングが多い印象があるんです。そうだな。それも、わしは気になっていた。曲調は明るいのに、歌詞がやたら悲しかったり、寂しい気持ちを歌い上げたりするのが多いな。なんでですかね？昔の人は、そんなに孤独だった？いや、そうではないと思うな。昔、と言っても、昭和の時代だが、経済成長で、日本はイケイケの時代でもあった。それは海を隔てた外国でも同じで、世界的に成長の時代で、むしろ雰囲気は明るかったな。それなのに、なぜ、悲しい歌が流行ったんです？これから先は、わしの推測というか、妄想だが、センチメンタルな時代だったのかもしれんな。つまり、ただただ明るいだけの歌は、馬鹿にされやすいというか、一応悩んでます、というポーズをした方が、合っていたのかもな。それは暴論では？まあ、極論であることは、わしも重々承知しておるぞ。ただ、当時は、孤独を演じた方が、モテるという風潮もあったような気がする。今、そんなポーズを取ったら、SNS も使えない時代遅れの人、って言われますよね。おや、師匠、どうしたんです？いきなり背中見せたりして。SNS が使えなくたって、いいじゃないか。そんなのなくたって、オタク人生、楽しく生きていけるぞ。あ、師匠の地雷、踏んでしまった？師匠、そんなに落ち込むことないっす。ほら、オタクやは、こんなにたくさんの視聴者さんに、支持されているんすから、機嫌直してくださいよ。そんなことないぞ。わしの登録者、両つべじゃ、最低限にしか過ぎんじゃないか。その少ない登録数も、師匠が立ち直らないと、どんどん離れていくばかりですよ。わかった。というわけで、昔は孤独なポーズというのが、流行っていたのだな。師匠の立ち直りも、激早。それで、今はどうなんです？師匠は、今流行りの音楽なんか、聞くんですか？いやー、全く今時の歌は、わからんな。何より、CD も買わないようになって、久しい。
出た。旧オタク世代の、今の音楽はわからない宣言。だからわしは、音楽について語るのは、気が進まないのだ。まあまあ、いいじゃないですか。それより、今は昔みたいに、センチメンタルな歌や、音楽ってあまり聞かないですよね。そうだな。わしの考えでは、ある一つの曲が、センチメンタルを、一掃したのではないかと思うぞ。そうなんですか？それは、なんという曲ですか？松本伊代の、センチメンタルジャーニーだな。あの曲がヒットしたために、それ以降の歌謡曲で、センチメンタルな要素は、一切なくなった、ような、気がするな。まあ、それは師匠の主観ですから。視聴者さんのコメントが楽しみです。それより話題を変えましょう。せっかくの機会だから、この際、オタクや和の将来について話しませんか？どういうことかな？これから師匠がウプするつもりのテーマとか、何か取り上げたい作品とか、お聞かせください。そうだな。スチームパンクも中断したし、プリズナーナンバー6も、途中だ。サンダーバードも、まだ半分だ。なんだ、それじゃオタクやは、未消化のシリーズ、いろいろ抱えているじゃないですか。最近ウプした東宝特撮美女特集でも、取り上げてほしい女優の名前が、コメントで多数来ているしな。それじゃ、最近手に入れた DVD とか、それはどうですか？最近手に入れた、といえば、ウィリアム・シャトナーが出演した、不思議な村という DVD かな？お、シャトナーといえば、科学船長ですよね。それじゃ、やはり SF 作品ですか？ SF だが、原作はゼナ・ヘンダーソンの、ピープルシリーズから撮っているな。わしがこのシリーズに接したのは、70年代の SF マガジンで、著者のヘンダーソンは、女性教師を経験しておって、その経験が作品に活かされているらしい。へぇ、どんなシリーズなんですか？主人公は大抵、田舎の小学校の女性教師で、学校で、奇妙な振る舞いをする生徒に気づく。実はその生徒は、昔、地球に逃れてきた宇宙人の子孫で、様々な超能力を持つのだが、それが地球人と一緒に暮らす上で、変わった振る舞いになり、問題児となるのだ。主人公の女性教師は、問題児の抱える悩みを、教師らしい態度で受け入れ、解決に導くのだ。なんだか、ほっこりしそうな話ですね。もっとも手に入れたばかりで、主張はしておらんから、今言ったことは当たってないかもしれん。あ、師匠の DVD コレクションって、そんなのばっかりじゃないですか。他に、密かにウプしたい動画として、ブルース・リーの考察があるな。ブルース・リーといえば、燃えよドラゴンですね。両爪では、かなりの数のブルース・リーや、ジャッキー・チェン関連の動画があるので、今さらわしがやるのもどうかと思っているのだが。そこはそれ、師匠お得意の、妄想考察ってやつで？うむ、ブルース・リーの謎について、わしなりの妄想を解禁してみたいぞ。他にも、やりたい作品とかありますか？ずっと前に、ベテブープの DVD ボックス、というのを手に入れたぞ。ベテブープ？古いアニメっすね。筒井康隆の、ベテブープ伝という、評論を読んで、興味が湧いたのだ。フライシャー兄弟が制作した、1930年代のアニメシリーズだ。フライシャー兄弟？ポパイとか、スーパーマンのアニメで知られる、一時はディズニーのライバルだったクリエイターだぞ。あの宮崎駿が、ルパン三世の、サラバイト式ルパンで、フライシャーのスーパーマンのエピソードを、丸々参照したことでも、有名だな。まさか宮崎駿がパクリを？それが短絡的だ、というのだ。それはパクリではなく、インスパイアと言うべきだぞ。ごめんなさい。私の早とちりでした。他にも気になるシリーズものとして、山口隆義のしぐるいというのがあるな。これ、画面を動画で紹介できるかどうか、ちょっと疑問だが。時代劇みたいですね。師匠が時代劇まで手を広げているとは、知りませんでした。あとはレンタルアップの DVD で、ロケットガールというシリーズを手に入れたぞ。女子高生が、有人宇宙飛行の、パイロットになるというアニメシリーズだ。お、それは実にオタクやわ向きの話ですね。そうなのだが、レンタルアップだけあって、全巻揃っていないのだ。なぜか4巻だけ手に入らなくて、動画にすることを今まで中止せざるを得なかったのだ。でも、配信で見られるんでしょ？なんとかなりますよ。しかし全巻揃っていない状態で、動画にするのは。それじゃ、すぐにでも動画にできそうな作品って、あるんですか？実は、三銃士、王妃の首飾りとダヴィンチの飛行船、という映画の考察をしようと、準備していたのだが、うまく構成できないで、取りやめにしていたのだ。それでこの雑談動画になった、というわけですか？そういうわけなのだ。まあ、今回、たっぷり雑談で、溜まっていたことを吐き出させたので、次回はその話をするつもりだがな。というわけで、今回は短めの回でしたが、次回に期待ってことですね。この動画が気に入ったら、コメント、高評価、登録などよろしくね。それでは次回の動画をお楽しみに。